今日はソニーの ZV-10 のケージを購入したのでセッティングをしてみたいと思います。今回私が購入したのはチルタの L ブラケットマウンティングプレートになります。多くの人はスモールリグのリグを購入すると思うんですが、私はチルタの製品が好きです。特に今回選んだ理由なんですけど、このポイントを利用したいパーツがあって購入しました。今のようにまず右手のスクリューを外して、ボディの下のスクリューを外します。このポイントはマグネットがついていて、このドライバーが綺麗に収まるようになってます。はい、バッテリーのアクセスもいいですね。これでグリップ部分もだいぶ持ちやすくなってます。今回私はアリエクスプレスで注文しました。チルタのオフィシャルストアで購入しました。価格が4,500円ぐらいですね。日本のチルタの代理店だと8,000円近くするので、3,000円以上安く購入できました。到着まで10日ぐらいかかったかな。だいぶ持ちやすいですね。ではレンズをはめてみます。持ちやすさが全然違いますね。皆さんもどうでしょうか。